皆さん、どうもこんにちは。ペリアルです。さて、春アニメも中盤戦に差し掛かってきましたが、皆さん何を見ていますか？私は、今、スパイファミリー、ラリピコウメイ、かぐや様、四季森さん、恋は、世界征服の後で、を中心に、お色気枠として、魔法使い黎明期と、僧侶枠から三秒後野獣、そして、この骸骨騎士様を毎週視聴しています。ちなみに、派遣候補と名高いサマータイム連打ですが、こちらは、私は、原作コミックスを以前見ていましたが、10巻あたりの展開で少し飽きが来てしまい、それ以降追っていませんでしたので、アニメも未視聴です。最終的な皆様の評価を参考にして、良さそうなら、後追いで視聴しようと思いますので、もしご視聴されてる方がいらっしゃれば、ぜひ感想を聞かせてください。さて、そんな中、今回の骸骨騎士様ですが、第1話以来の気合の入れっぷりでしたね。ストーリー的には、相変わらず、王道のナロウ系という感じですが、ヒロインのアリアンさんも、登場時こそ、クールなダークエルフ感を出していたものの、現時点で、すでに、若干ポンコツっぷりが垣間見えるのが可愛いですね。主人公のアークとのパーティーも相性が良さそうです。アークは、アークで、相変わらず、ナロウ系全開の立ち回りですが、やれやれ系でなく、結構お茶目な性格なところも主張しやすいです。あとは、第5話で、話題のエルフちゃん救出シーン。こちらの動画で紹介した超人高校生でもそうでしたが、異世界ものではエルフという種族は、どうにも、こういう役柄が多い気がします。当然、おっさんもキモくて、期待を裏切りませんね。結局、アークたちが助けに来て、エルフちゃんたちも無事なのですが、本アニメは、本当に、この手のシーンの作画に、異様に気合が入っていますね。話題となった第1話もそうでしたが、作画やキャラの動き、演技など含めて、本当に素晴らしい出来でした。これは、今後のアリアンの活躍にも期待が持てますね。それ抜きにしても、アークとラブラブになるなら、それはそれで見てみたいですし、いずれにしろ、今後の展開に期待です。あと、第1話のこの2人、本当にもう登場しないんでしょうか。脇役で終わらせるのはマジでもったいないので、ぜひ再登場していただきたいところです。そんなわけで、キャラクターと展開に、とても期待が持てる本作、来週以降も神展開になることを信じて待ちましょう。それではご視聴ありがとうございました。また、次の動画でお会いいたしましょう。